ここに屋外のベンチに腰掛けて静かに本を読む一人の老人がいる。 AI で色を入れてみる。白いシャツに黒いベスト、左手で本を開き、右手の指にはタバコ、額には深いシワ、特徴的な口ひげ。不思議なことにその表情に極悪人の影はない。戦争を主導した独裁者の威厳もない。ベンチで思索にふけるごく普通の老人だ。東条英機。つい数年前までこの国の総理大臣だった男。ところで彼が読んでいるこの本、時代を考えると文庫本のように見えるが、何の本なのかは分かっていない。戦犯容疑者として収容された男が何を思い、何を読んでいたのか。もしご存知の視聴者の方がいらっしゃいましたら、ぜひコメントで教えてください。場所は東京大森。戦時中は連合軍の捕虜収容所だったこの場所。終戦後、立場を逆転して戦争を主導した男たちを収容することになる。東条、土井原、本間、島田、岸、茅、鈴木、橋本。かつて国家を動かした男たちがここで敗前の列に並び、布団を叩く。米軍憲兵と語り合う日々を過ごした。そしてここから彼らは公主台へ、終身刑へ、首相へと、それぞれの運命へと分かれていく。大森捕虜収容所、戦犯たちの素顔とその運命。これからご覧いただく写真の多くは、米国ライフ誌のカメラマンカール・マイダンスが撮影したものとされている。戦争指導者たちの素顔を世界に伝えた写真家として知られている。それではここに残された貴重な一枚一枚を一緒に見ていきましょう。白黒写真のカラー化にあたり協力いただいた東京の画像加工業者リタッチインクさんの復元方法では、従来手法のように白黒の上に色を塗るのではなく、 AI が写真そのものを補正し、当時カラーカメラで撮ったらこう写っていたかもしれない姿に近づける。これはおそらく従来の方法よりもずっと肉眼で見た光景に近い復元方法だ。興味のある方はリタッチインクレタッチ会社と Google で検索してみてほしい。バラックの前を歩く二人の男。 AI で色を入れてみる。背景には洗濯物が干された木造のバラック群。これが大森捕虜収容所の風景。東京都大田区大森。東京湾に面した人工島。戦時中、ここは連合軍の捕虜収容所として運用されていた。米英号の捕虜たちが収容されていた場所。1945年8月、終戦。立場が一夜にして逆転した。進駐してきた米軍がここを軍刑務所として接収。連合軍捕虜の代わりに永久戦犯容疑者として指名された日本の戦争指導者たち。彼らがここに収容されることになる。警備は捕虜収容所時代より厳重になった。四隅に監視塔、塀の上には有刺鉄線。捕虜となったものを逃がさない作り。それはそのまま戦犯容疑者を逃がさない作りへと転用された。食堂、敗前の列。中央、トレーを両手で持つ男。東条英機。国民服に似た上に丸眼鏡、口ひげ。絶対的な権力を持っていた男が自ら列に並び、白米とおかずを受け取る。敗前、係は収容者自身。戦闘帽の男が箸でおかずを盛り付け、別の収容者が丸いパンを手渡しで配る。奥のベンチには米軍兵士が腕を組んでその様子を見ている。意外なことに当時の日本国民が深刻な食糧難に苦しんでいた中で、永久戦犯容疑者たちには裁判に向けて健康を維持させるため、米軍から十分なカロリー計算をされた食事が提供されていた。白米とおかず。国民にとっては贅沢な食事を戦犯容疑者たちは毎日受け取っていた。風呂場、湯気の立つ浴槽。 AI で色を入れてみる。裸で湯に浸かる三人の男。左、岩村道夫、元司法大臣。坊主頭で穏やかに微笑んでいる。中央、鈴木定一、元国務大臣、企画院総裁。微笑みを浮かべる。右、
寺島健、元帝進鉄道大臣。口ひげが特徴的。優しい笑み。軍服や官僚服を脱ぎ、裸で湯に浸かる。国家を動かしていた頃の威厳は、ここにはない。ただ、湯に浸かる3人の男。彼らがここに収容されたのは、東条内閣、小磯内閣の閣僚だったから。しかし運命は、ここから3人で大きく分かれる。岩村は不起訴で釈放。寺島も不起訴で釈放。鈴木だけは永久戦犯として終身刑判決。同じ風呂、同じ時間。それでも運命は分かれた。バラックに朝の身支度。AI で色を入れてみる。木製の長机に並ぶ洗面器、髭剃り、小さな鏡。窓から差し込む朝の光。左、白いシャツ姿でタオルを手にする男。岸信介。中央、頭に白い手ぬぐいを巻いて何かを手元で調整する男。土井原健二。右、丸刈りでバケツにかがみ込みうがいをする男。佐藤健良。陸軍将軍、無局長。戦争を主導した男たちのごく普通の朝。歯を磨き、髭を剃り、顔を洗う。しかしこの一枚に、後に運命が大きく分かれた3人が収まっている。岸信介、後に首相となる男。土井原健二、公主刑となる男。佐藤健良、終身刑となる男。同じ場所、同じ朝の支度。そこから先の運命は極端に分かれた。着物姿で防音に似って布団を叩く男。AI で色を入れてみる。岸信介、49歳、元商工大臣。戦時中、満州国の経済を実質的に動かし、本土でも軍需生産を統制した男。満州を動かした儀見木三助。東条英機、星野直樹、鮎川義介、松岡洋介と並ぶ5人の一人だった。その岸が今、収容所のバラックの軒先で干した布団をはたいている。岸は巣鴨プリズン送りになる前の大森で過ごした日々を後に第二の大学と呼んだ。読書に明け暮れ、戦後日本の在り方について深く思索していた。獄中で笹縄良一、児玉義雄らと親交を結ぶ。3年余りの収容を経て1948年12月不起訴で釈放。戦後政界に復帰。1957年内閣総理大臣となる。そして家族も興味深い。実弟は佐藤栄作、後に首相となりノーベル平和賞を受賞する。長女の婿は安倍晋太郎、孫は安倍晋三。戦後日本を動かす政治下一族の中心がこの大森から始まっている。楽しそうに語り合う二人の男。 AI で色を入れてみる。左、茅尾紀則、東条内閣の大蔵大臣。戦時下の財政を担い戦争を支えた男。右、エドワード・ノートン大佐、大森収容所長、米陸軍。茅は英語が堪能でノートン所長と直接会話することができた。ある日、東条から茅に真顔の質問が飛んだという。茅君、インフレーションとは一体何かね。戦時下の財政を担った経済の専門家に首相が経済の基礎を聞く。そんな逸話が残っている。東京裁判で茅は終身刑判決。しかし1955年に仮釈放、1958年に恩赦、そして同年衆議院議員選挙に立候補して当選。5期連続当選し、池田隼人内閣で法務大臣に就任。永久戦犯として有罪判決を受けた者が戦後に大臣にまでなった例は極めて稀。戦時を主導した者とそれを裁いた座は、そして再び大臣となった者。茅の人生は戦後日本の複雑さを象徴している。しゃがみ込んで小さな手帳に何かを書き込む男。 AI で色を入れてみる。口にはタバコ、白いシャツにセーターベスト、キャンバス地のスニーカー。陸軍中将本間正治。その隣にしゃがんで手元を覗き込む若い米軍憲兵。何かを書く本間と
それを見つめる兵士。二人の間にあるのは敵意ではなく、ある種の好奇心と穏やかさだ。本間はエリート軍人でありながら英国駐在武官の経験が長かった。英語に堪能で欧米文化に深い理解を持っていた。詩を愛し、演劇を愛した。詩人将軍、紳士と評された。1942年、フィリピンを攻略した本間の部隊、マニラ進駐時、本間は部下800名に向けて訓示した。焼くな、犯すな、奪うな。しかしその後、降伏した連合軍捕虜を移送する際、いわゆるバターン死の行進が起こる。数千人の米兵が徒歩での移送中に死亡したとされる。本間自身は直接の責任者ではないとされるが、戦後、その指揮官責任を問われた。裁いたのは、フィリピン奪回作戦で本間に敗北したマッカーサーが頂点に立つ米軍。個人的な復讐心が判決に影響したのではないかという見方も根強く存在する。判決は銃殺刑。1946年4月3日、フィリピンで執行された。軍人としての名誉を重んじ、絞首刑ではなく銃殺刑が選ばれたという。本間の妻、藤子は法廷で毅然とこう証言した。私は今なお、本間の妻たることを誇りにしています。その言葉を聞いて、裁判官や検事も涙したと伝えられている。監視塔という私鉄線を背に、4人が声を出して笑っている。AI で色を入れてみる。左から、米軍、士官、本間中将、島田重太郎、海軍大将。もう一人の米軍、士官、死刑囚的な悲壮感は皆無。特に本間の満面の絵には印象的だ。中央左、島田重太郎、元海軍大臣、真珠湾攻撃地の海軍大臣として海戦責任を問われていた。東条に極めて忠実だったため、海軍内では東条のふんどし担ぎと揶揄された。山本五十六も島藩はおめでたいんだからと慨嘆したと伝えられる。東京裁判で島田は終身刑判決。判決を聞いた瞬間、彼はこうつぶやいて笑ったという。生きていられる。1955年、仮釈放。1976年92歳で死去するまで、島田は回想録の執筆を生涯拒否した。何を語るべきか、何を語らざるべきか。彼の沈黙は、海軍指導者としての複雑な思いを最後まで内に秘めていた。笑顔の東条英機。AI で色を入れてみる。目を細め、歯を見せて、破顔一笑する元総理大臣。前歯が何本か抜けているのが見える。太平洋戦争を開戦した時の最高指導者にしては、あまりにも穏やかなこの笑顔。戦争を指導した男のもう一つの顔。1945年9月11日、米軍が逮捕に向かった時、東条は自宅で拳銃自殺を図り、左胸を撃ち抜いた。しかし、弾は心臓を外れた。日米の医師団が緊急手術で命を取り留め、その後、大森に移送される。ベンチで本を読む東条。死を待つ収容所で、彼が静かに過ごしていた時間。人間としての東条が、ここにいる。巣鴨プリズン収容後、東条は、教会史花山新章の影響を受け、浄土信仰に傾倒した。時世の歌は、こう読んだ。御田の身元に行きてこそ、父にも母にも相祭るなれ。そして、有名な逸話。東条は収容中、米軍の歯科医から新しい入れ歯を提供された。その入れ歯には、歯科助手のいたずら、リメンバーパールハーバーという文字、モールス信号で彫り込まれていた。東条は、それに気づかぬまま使用していたという。1948年12月23日、午前0時過ぎ、巣鴨プリズン、東条英機、絞首刑執行、享年63。息子の東条輝夫は、戦後、三菱自動車工業の社長兼会長となる。孫の東条優子は、祖父の名誉回復に生涯を捧げた。バラック、前を歩く二人の永久戦犯。AI で色を入れてみる。右、
土井原健二、陸軍大将、62歳。うつむきがちに、視線は地面に、タバコを指に挟み、深刻に思索にふける表情。満州のロレンスと呼ばれた特務工作の達人。1931年、奉天特務機関長として満州事変を画策し、奉天臨時市長を務めた。そして最大の偉業、清朝最後の皇帝溥儀を天津から満州へと脱出させた工作を主導した。これによって満州国の傀儡皇帝となる溥儀が誕生する。中国通として知られ、華北での分離工作にも関わった。蒋介石は土肥原を土肥原と呼び、戦犯リストの筆頭に置いた。中国は極刑を強硬に要求した。1948年、絞首刑判決。12月23日、東條らと共に巣鴨プリズンで処刑。享年65。左を歩くのは橋本金五郎、元陸軍大佐、55歳。土肥原とは対照的に顔を上げ、口元にかすかな笑み、精神的な余裕を感じさせる不敵な表情。公主台へ向かう男と終身刑となる男が並んで歩く。丸眼鏡越しにまっすぐカメラを見据える男。AI で色を入れてみる橋本金五郎、元陸軍大佐。激動が過ぎ去った後の静かな丁寧と疲労。そんな雰囲気がこの一枚から漂ってくる。しかし橋本は丁寧とは最も遠い場所にいた男だった。1930年、参謀本部の青年将校らと秘密結社桜会を結成。国家改造を掲げた急進派軍人の中心人物。1931年3月事件、陸軍主導のクーデター計画を企てた。同年10月事件、同様に政府転覆と軍政樹立を起とした。いずれも未遂に終わったが、橋本の名は昭和初期の国家主義運動の象徴となった。1937年、揚子江を蘇城中の英国米国の軍艦に対する砲撃事件、レディーバード号事件、パナイ号事件にも橋本が関与したとされる。東京裁判では共同防御の罪を問われ、終身刑判決。獄中で橋本はこう読んだ。思い残すこともなけれど、そう一度大きなことをなして死にたし。国家改造への執念は獄中でも消えなかった。1955年、仮釈放。そして翌1956年、66歳で参議院選挙に無所属で立候補した。戦犯から再び国政へ。しかし、得票は約18万票で落選。1957年、肺がんで病没。享年66。両手を腰に当て、胸を張った仁王立ちの男。AI で色を入れてみる。黒い上に、ジョッパーズスタイルのスラックス、革ブーツ。鈴木定一、56歳。陸軍中将でありながら、企画院総裁として戦時統制経済を主導した。背広を着た軍人と呼ばれ、その頭脳明晰さから、カミソリ定一と意味をされた男。その鋭い眼光は、旅衆の身であっても消えていない。開戦直前の御前会議で、鈴木は重要な発言を残している。石油禁輸により3年後には供給不能となる。つまり開戦か屈服かしかない。南方資源の確保のために鈴木は開戦を強く推進した。東京裁判では戦争計画の中心にいたとして終身刑判決。絞首刑7名に次ぐ重刑だった。しかし鈴木は裁判で一貫して無罪を主張し続けた。自身の行為は国家の政策に従った職務遂行であり、法的に罪ではない。その信念を鈴木は生涯曲げなかった。1955年、仮釈放。1958年、赦免。政界復帰を拒否し、晩年は保守派の相談役にとどまった。そして、1989年、平成元年、100歳で天寿を全うしている。永久戦犯起訴者の中で、唯一平成まで生きた最後の生き残り。その長寿の沈黙が何を語ろうとしていたのかは誰にもわからない。
カメラに向かって堂々とポーズを取る男。AI で色を入れてみる。黒いシャツに革ブーツ、ベルトに丸金具、丸メガネ。太田誠一、憲兵大佐。初代の人、つまりフィリピン憲兵大使霊感、フィリピン占領期。憲兵隊は治安維持を担当した。しかし、その活動は現地住民や捕虜への取り扱いをめぐって戦後、戦犯裁判の対象となる。太田もまた戦犯容疑者としてここに収容されていた。カメラに堂々と向き合うこの姿勢には憲兵司令官としての矜持があったのかもしれない。笑顔を浮かべる東条英機。この穏やかな表情の男もこれから始まる東京裁判で死刑判決を受けることになる。ここまで見てきた大森に集められた男たち。配膳の列に並び、湯に浸かり、布団を叩いていた彼らが向かう先。それが東京裁判だった。1946年5月3日、東京裁判改定。永久戦犯として起訴された28名の被告。11カ国から派遣された判事たちが彼らを裁いた。しかし、この裁判には当時から多くの批判があった。第一に、事後法の問題。被告に問われた平和に対する罪、人道に対する罪。戦争が始まった時点には国際法に存在しない罪状だった。つまり、罪が定められる前の行為を後から作った法律で裁いた。第二に、勝者の裁判という問題。裁いたのはすべて連合国側の判事。連合国側が戦争中に行った行為。東京大空襲、原爆投下、ソ連の対日参戦などは一切問われなかった。第三に、起訴の不均衡。岸信介、笹川良一、児玉義雄らは不起訴で釈放された。その理由は、東西冷戦下で米国が反共勢力として彼らの価値を認めたからとされている。その一方で、絞首刑となった者もいた。実際、岸信介は後年、米国 CIA から膨大な資金提供を受けていた。そのことが2007年に米国公式文書で認定されている。裁いた側の戦略的判断が誰を生かし、誰を死刑にするかを決めていた可能性がある。インドのパール判事は、被告前隠無罪を主張する反対意見書を最後まで提出した。事後法による処罰は文明国の法理念に反する。それがその主張だった。東京裁判は勝者の正義であり、敗者の罰だった。そう批判する声は戦後一貫して存在し続けている。冒頭で見たベンチで本を読む東条英機。この穏やかな写真が撮られてから3年余りが過ぎた。1948年12月23日、午前0時過ぎ、巣鴨プリズン、処刑場。東京裁判で死刑判決を受けた7名の永久戦犯が一晩のうちに絞首刑に処された。東条英機、元総理大臣、64歳。土井原健二、陸軍大将、65歳。板垣清志郎、陸軍大将、63歳。木村平太郎、陸軍大将、60歳。武藤明、陸軍中将、56歳。松井岩根、陸軍大将、70歳。そして文官として唯一、広田光輝、元総理大臣、70歳。根2人は執行直前、9条に向かって擁杯、天皇陛下万歳、大日本帝国万歳を唱えたと伝えられる。教海士花山新章の影響を受け、東条は仏教信仰の中で穏やかに最後を迎えたという。処刑は深夜に密かに行われた。遺体は荼毘に付され、遺骨は遺族にも返されず、米軍が散骨したと伝えられている。くしくもこの日は、皇太子や貴人親王の誕生日。監視塔と有刺鉄線、四隅を見張る塔、塀の上に張り巡らされた有刺鉄線。警備の象徴として収容所を囲っていたこの風景。大森捕虜収容所は1946年に閉鎖された。永久戦犯容疑者たちは巣鴨プリズンへと移送される。そこで
東京裁判の長い審理を待つことになる。戦時中、連合軍捕虜が収容され、戦後、戦犯容疑者が収容された大森の島。その場所は今、ごく普通の町となっている。監視塔も、有刺鉄線も、バラックも、もうない。ただ、ここにかつて、戦争の指導者たちが集められた。そこから、攻守大へ、終身刑へ、首相へと、それぞれの運命へ向かった。その記憶だけが残っている。大森捕虜収容所。戦時中は連合軍捕虜が、戦後は永久戦犯容疑者が収容された場所。東京湾の小さな人工島。戦争を主導した男たちは配膳の列に並び、布団を叩く。米軍憲兵と笑顔で談笑する日々を過ごした。写真の中の彼らは不思議なほど極悪人には見えない。ベンチで思索にふける老人。笑顔で雑談する男たち。布団を叩く49歳の元商工大臣。家族から見ればそれぞれが父であり夫であり祖父だった。そしてここから彼らは別々の運命へと向かった。東条英機は公主系仏教信仰の中で穏やかに最後を迎えた。土井原賢治も公主系満州のロレンスと呼ばれた特務の達人の最後。本間正治はフィリピンでの銃殺刑。詩人将軍の最後に妻藤子は法廷でこう証言した。私は今なお本間の妻たることを誇りにしています。島田重太郎、鈴木定一、茅沖則、橋本金五郎は終身刑。後に仮釈放。鈴木は100歳まで生き、平成まで沈黙を貫いた。茅は釈放後、衆議院議員5期、池田内閣で法務大臣に。岸信介は不起訴で釈放。後に首相となった。弟は佐藤栄作、孫は安倍晋三。戦後、日本を動かす政治開智族の中心がこの大森から始まった。同じ場所、同じ食堂、同じ風呂。それでもここから先の運命は公私大、獄中、首相官邸と極端に分かれた。その線引きの公平性については今も論争が続いている。戦争の責任とは何か、裁くとは何か。そして戦争の指導者と呼ばれた男たちもまた家族を持ち、笑い、布団を叩く一人の人間だったということ。カラーで蘇った写真の中に彼らは確かにそこにいた。戦争を主導した加害者として、そして家族や仲間と笑い合う一人一人の人間として。この動画では戦争の記憶を風化させないために当時の白黒写真を AI でカラーに復元してお伝えしています。カラーにすることで彼らが確かにそこにいたと感じていただけたら嬉しいです。 AI 読み上げによる音声でお聞き苦しい点があれば申し訳ありません。これからも当時の写真を1枚ずつカラーに復元してお届けします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。もしこの動画が気に入っていただけたら高評価、チャンネル登録をお願いします。